はい、皆さん聞こえますか？千鳥千夜でございます。それではですね、ちょっとゴジラやっていきたいと思います。今回はね、別に何も、なんか、狙いがあるわけではなく、ノープランでやります。ちょっとね、イージーでイージーで全噛みつきを狙っていますね。ノープランと言いながらいきなりそんなこと言ってますけど。さて、では噛みつきしやすい方に行きたいんで、アンギラス行きます。はい。で、今回も例に漏れず、パソコンがね、音を拾ってくれないので、ポケモン GO を流してます。ちょっとね、これ原因はちょっと分かったんですけど、せやさんね、ノートパソコンでやってるんですが、ノートパソコンの充電がない状態で、充電しながらこのゲームを起動したりすると、噛みつかれてるし逆に、充電を一体ばっか、充電ね、パソコンを充電しながらだと、なんかね、この不具合っていうんか、音を取ってくれないっていう不具合がありまして、今回もね、その状況に陥ってるわけなんですが、ちょうどね、ついでにっていうか、ちょうどいいかなと思ってやってます。何がちょうどいいかっていうとですね、瀬谷さんね、この間ね、名探偵ピカチュウ見てきたんですよ、映画で。あれすごい面白いですね。ネタバレになっちゃうから変なことはいろいろ言えないんですが、とりあえずね、ピカチュウの可愛さがね、本当ピカチュウの可愛さはとりあえず異常ですね。他のポケモンに関してはちょっと気持ち悪いやつも何匹かいるんですよ。バリアード。人間型のバリアードはちょっと可愛くないのはどうしようもないんですけど、ただね、バリアードはね、バリアードらしさっていうのがすごいよく表現できてまして、あれはあれで、良かったなと思いますね。ほんとね、外国の映画なんですけど、ポケモン、制作者の監督とか、スタッフの方とか、ほんとポケモン大好きなんだな、この人たちって思う感じで、やってましたね。えー、ポケモン GO がやっぱり流行ってるじゃないですか。今ね、その BGM で流してるんですけど、ゴジラ GO とかやんないかな、ないか、さすがに。で、ゴジラなんか、アプリゲームやるみたいですね。ちょっとそちらもちょっとそのうち気になったらやりたいかなと思ってはいるんですが。で、失敗したよ。くそ。さすが金曜日だら。簡単には捕ませてくれませんね。ポケモン GO が流行ってて、で、それでポケモンがね、やっぱその流れで、もともとポケモン好きな人も含めて、その名探偵ピカチュウができたっていうような流れだと思うんですが、ポケモン GO ではまだ、舞台日本というか関東から新大までのね、日本の地方での舞台になってる、バージョンまで、ソフトでいうとダイヤパールですね。ダイヤパールまでしか、まだ実装されてないんですけど、ポケモン GO はやっぱ舞台がアメリカなので、次の世代かな次ですよね。BW ですね。ブラック&ホワイトを、次の世代に出てくるポケモンがちょっとピックアップされてるっていう部分がね、若干見受けられまして、だからぶっちゃけね、そのポケモン GO が好きで、ポケモン映画見て、ポケモン気になり始めましたよっていう人が見たら、こんなポケモン俺まだ知らないんだけどっていう人は結構いたと思うんですよ。ワシボンとかね、オーグルとか、あとね、一番最初に出てきたのが、ケンタロスじゃなくて、バッフロンだっていうのがね、衝撃的でしたね。ちょっと喋るにはメカゴで戦ったことがあるアンギラス。ちょっと話が長かったとさすがにクイズはきついかな、ミヒラの身長は。ちょっとこちらはちょっとクイズに集中したいと思います。小笠原諸島にあるのはカイジランド。
キチンテストで扱ったのは芹沢博士。メカゴジラの基地はどこにある？沖縄のどっちだっけ？沖縄、あったあった。よかった。いや、倒せなかった。ラドの食べ物はメガヌロン。ビオランテの体は沢口靖子。スーパー X は、チタン合金。スーパー X はチタン合金のさらにパワーアップしたバージョンで作られてますよね。ゴジラザウルス。ガイガ。SSC キングシーサー。キングシーサーとかはさ、ぶっちゃけ映画にはもうちょっとできにくいですよね。このやっぱ昭和の初期がファイヤーミラー、ファイヤーミラー、ファイヤーミラーボタンが見てるロボさんは、金星だっけ？昭和初期はね、キングシーサーとかね、そういうジェットジャガーとかね、ああいうちょっとお遊び系の怪獣がピックアップできたかと思うんですが、最近だとね、そういうお遊び系があんまり流行らないんで、メガロまだ負け続けてますよね。メガロ倒そう。イージーなら倒せるでしょ。さっきね、クイズにも出てきた芹沢博士ですね。オキシジェネレートデストロイヤーを作った、芹沢博士は今度やる、まあ今もやってるんですけど、アメリカ版のゴジラですね。その新しい方のねその新しい方のゴジラの方にも芹沢博士出てますよね。ミスター芹沢ってね。でその芹沢博士をやってるあれ名前なんだっけ一瞬出てこなくなっちゃった俳優さん、ハリウッドの日本人といえばあの人みたいな感じの俳優さんもまさかのポケモン名探偵ピカチュウ出てましたね。負けた勝った。まあ名探偵ピカチュウだとそれほどまでね重要な役割ではなかったんですが、なんかまあいい味のあるキャラで出てましたね。あとやっぱその前情報で名探偵ピカチュウの、外国での吹き替えですね。外国版の吹き替えだとデッドプールの俳優さんがやってるって言って評判だったんですけど、先生は別にデッドプールそんな興味ないんで、日本語版の吹き替えで見てきました。日本語版って名探偵ピカチュウのゲームですね、3DS で出てたやつ、あれでせやさん名探偵ピカチュウ面白いなと思ったんで、あっちのその日本語版のね声優さんの方を期待していったら違いましたねゲームの方のね渋い声のピカチュウ期待していったんですけど、割と若かったんでちょっと違うのかと思いましたね。ここは、ビオランテはネタですね戦って楽しいんですけど噛みつき攻撃が使えなくて点数稼げないんで、ここは点数稼ぐためにメカゴジラの方を倒していきたいと思います。すげえほのぼのこれちゃんと撮れてるかな、大丈夫かな携帯で横に携帯置いて流してるんですけど、マジかよ。いたバカすげえど真ん中で空手チョップ食らいましたよ。痛いよ。うわ嘘でしょ。メカゴジラ強い。とりあえずね噛みつかないことにはねダメなんですよ噛みつきがやっぱり一番点数稼げるんで噛みつかないことにはダメなんですけど、チケットですね、
思ったんですよ。このゲームって結局イージー、ハード、ノーマルじゃないですか。そのハードモードの方がもし点数稼げたとしたら、昔はね普通にラスボス出したんですけどハードモードの方が点数を稼げるんであればそのハードモードでラスボス倒さなきゃいけないじゃないですか。千谷さんそこまで頑張ったかって思って、もしかしたら、獲得できる点数自体は、イージーでも変わらないんじゃないかと思ったわけですね。なので今イージーで噛みつきメインでクリアした時にどれほどの点数が稼げるのかって感じでやっていきたいと思ってます。なんかノープランとか言いながら割とプランあるじゃんって話ですけどね。はい、ちょっとクイズ集中します。メカゴジラと戦ったことがないのはマジか。アニラスと戦ったことがないのはエビラ。ジェットジャガーが戦った怪獣は、メガロ。これはね、さっきのステージの後ろで戦ってたんで、ちょっと、あれがありますね。あれがありますね。メカキンギドラってサイボーグ。もう、話してると、時間が過ぎてしまう。マンダはどこの少女？インファントと違う。ゴジラの味方をしたことがないのは。メカキンギドラというのは、こっちが、こっちだ。びっくりした。G フォースのやつスーパー A 機はスーパー X。嘘ガバがいる。G フォースじゃないG フォースじゃないのスーパー X って。マジでうちの方が一番少ないのはキンギドラ。スーパー X って G フォースじゃないの？ X にいたことがない怪獣はモスラ。ゴジラと戦ったことがないのはモゲラ、モスラ、ラドン。ゴジラと戦ったことがないのはゴジラと戦ったことがない怪獣はわかんない。モゲラ？どういうこと？ジェットジャガーって何？電子ロボット。モゲラってゴジラと戦ったことないの？一番武器の数が多いのはネコゴジラ。初めて見たんだけど、こんな問題。ゴジラは何を捕まえたら空を飛ぶんだ？ヘドラ。全然ダメじゃん。C サウンドでいいよ、もう。マジかよ。最新っていつの時代だって話なんですけど、ゴジラ対、スペースゴジラ、あの時にね、モゲラが出てきて戦ってるんですけど、最初の初期状態の映画ですね、昭和状態でのモゲラはゴジラと戦ったことがないらしいですね。初めて知った。ここはキングギドラを選んだのは、前回バトラーにボコボコにされたからです。キングギドラも強いんだけどね。すぐ足早してくんだこいつら。完全に足払い狙ってるもんね。負けたよもうバカ。なんだ。絵的にはねちょっとね地味になっちゃうかな。ゴジラがね噛みつきしかしないからね。いった。でもぶっちゃけ映画ね、普通のゴジラ映画でもね、ゴジラ割と噛みついてるんで、それは割と映画に忠実だと思えば忠実なのかと思われます。そんな、よいしょ。そんなね、火炎放射一回も吐かずに勝つようなバトルはなかったですけど、火炎放射じゃないか、放射火炎か。
でね、いろいろちょっと話バラバラになっちゃうんですけど、名探偵ピカチュウね、すごい面白かったんで、ほんとぜひとも見てもらいたいですね。よーし、来た、ほら。もうちょっとでしたね、ラストまで。ここまでいけそう。はい、こういうのがね、一番困るんですよね。ぶっちゃけ、ここまで出てきてくれればよかったんですよ。ここまで出てきてくれれば何も問題はなかったんですね。でも全部出ちゃってるんですけど、ぶっちゃけこれ、結局ね、戦えるボスは1匹だけなんで、もうほんとちょっと困るんですけどね。で、今回は、ビオランテをどうにかして見せたかったので、ビオランテいきたいと思います。これがね、完成版ビオランテですね。いや、ビオランテにしますね。とりあえずね、順番通りに行きたかったんですけど、多分ここと、ここと、ここはちょっと、ラストはね、ほんとね、あと何万で一重百千万。多分クイズ全問正解すればいけたかな。多分こことここの3体に関しては、単発で、経過を飛ばして、このバトルだけ取ろうかなと思っております。まあね、やっぱ、せやさんの予想通りイージーでも、ね、点数稼げるっぽいので、ね、もう、ほんとね、ハードモードでこいつら倒せって多分ほんと無理だと思うんで。では、ビオランテいきたいと思います。負けちゃう可能性は確かにありますが、若さは、ちょっとビオランテね、一応勝ちたいんで、ちょっとバトル集中しますね。ちょっとその後にもう一回ちょっとだけ、名探偵ピカチュウの話を振りたいと思います。どうやって勝てばいいんだろうね、こんなの。いって。ほいー。当たった。いった。マジか、そういうことしてくるのか。うわ、嘘でしょ、バカ。ちょっと、連射パッドが勝手に起動してた。勝ちたいんでって言ったじゃん。はい、こちらがバイオ怪獣ビオランテでございました。安定の負けフラグですね。で、ここで負けちゃうんですけど、コンティニューができます。で、このゲームはコンティニューすると5万点引かれちゃうんですね。で、5万点引かれちゃうと、はい、ラスボスが、まだビオランテいけるじゃん。まだビオランテいけましたね。どんどんね、その点数引かれるたびにどんどんランクが下がってって、最後ね、こいつだけスーパー X2 倒してっていう話になっちゃうんですけど、5万点でまだなんとかビオランテいけたんで、もう一回ビオランテいきますか。結構強かったですね、ダメージが。あと連射パッドが急に起動しちゃって、放射火炎が出せなかったんで、それがちょっと敗因かな。結局ね、こいつら動かないんで、強っ。判定そっちの方が高いに強いんだ。危ねえ。怖い。
動けなかった。ビオランテ、技回復超早いっすね。マジかよ。ちょっと待って。負けたくない。負けたくないよ。いててててて。ここで飛ぶ。ここで飛ぶ。ここで飛ぶ。やばい、飛ぶんだよ。ゴジラ、走ってくれ。頼む。ゴジラかけろ。ビオランテ強いよ。今飛べたでしょうが。ワンチャンもう一回いけるかな。ワンチャンキングギドラまでいたんで、ワンチャンまだいけるんじゃない？あ、いけた！よかった。キングギドラまで消えたけど。これさえラストチャンスですね。いきまーす。やべえ。曲も出ないわ。グダグダ実況ですね、これ。まあ今回はね、その名探偵ピカチュウがクソ面白かったっていう話をしたいだけなんで、まあ、ゴジラはどうでもいいって言えば悪いんですけど、今回はちょっと二の次なんで、ね、ちょっと勝つだけ勝ちたいよ。勝たしてくれ。せめて。ちょっと全然。いった。これで足止めされてるところにこれが来るのが痛いんですね。しかも判定高っ。ちょっと。しかもビオランテの攻撃がゴジラの放射火炎よりも全部判定負けされてる。ビオランテさ、これあれじゃない？あ、いって。この触手を切っちゃえば、触手再生してる時間は、ワンチャン、危ねえ。ちょっと、技回復させてくんない？この触手を再生させてる間の時間はさ、何にもしてこないんじゃない？もしかして。嘘でしょ？嘘でしょ、バカ。ダメだ。やっぱね、二の次とか言っちゃダメですよね。名探偵ピカチュウなんですよ。名探偵ピカチュウがすごい面白かったんで、ぜひとも見てほしいってさっき言ったね、これね。まあ、ただね、ポケモンを、まあ、出てくるポケモンがね、ポケモン GO から始まった人だとまだわかんないっていう部分もあるし、ポケモンの小ネタがすごいいっぱい入ってまして、ポケモンを知らないでね、見に行っても、ぶっちゃけ、それってどういうことなの？何が面白いの？っていう部分が若干あります。なので、まあ、ポケモンを知ってる人とかね、お子様、大人の方だったらね、お子様と一緒にちょっと出るとか、一緒にいて、それどういうことなのってちょっと説明を求めるとか、そういう風にしてみた方がいいのかなっていう部分は若干ありましたね。ただね、ポケモン好きな人に対しては、もうポケモンの小ネタが本当満載なんで、まあ、ちょっとあんまネタバレになっちゃうからいろいろ言えないんですけど、コイキングを進化させるのに、進化の石って必要みたいな、そんな掛け合いとかがね、あったりとかね、そういったところがね、なんかすげえ荒ぶってね、あって、
ポケモンをね、ほんと好きな人に対しては、ほんとめちゃくちゃ面白い仕様になってたんで、で、原作っていうか、そのポケットモンスターの、ゲームにいろいろとやっぱ忠実な、そのポケモンの生態みたいなのが、しっかりと表現できる。すげえ荒ぶってるな。スイカめっちゃ増えてきたんだけど。そういう生態みたいなところがね、しっかりと表現されてまして、それがね、また面白かったですね。もう一匹一匹のポケモンがね、そんなところまで表現してくれるみたいな感じになってまして、なんか、映画だけの特別仕様とかじゃないんですよ。ほんとポケモンなんですよね。ほんとポケモンが大好きな人に対してめっちゃ増えるね、これね、潜水艦実はほっとくと。初めて知った。ほんとね、ポケポケットモンスターの原作が、爆発して死んだ。勝手にゲームオーバーになるんですね。ビオランテは、また、ちゃんとね、音を取って、ちゃんとね、ラスボスは本当ゴジラのテーマが流れるんで、めっちゃ燃えるんですよね。なのでね、ちゃんと音を取って、もう一度戦いたいと思います。名探偵ピカチュウめちゃくちゃ面白かったんで、ほんとぜひとも見てください。まあ、ポケモン好きっていうあんまり知らないよっていう人は、できれば知ってる人と一緒に見て、そういうことだよっていう風な説明を受けるか、ただ単にピカチュウの可愛さだけを楽しみに行ってくれるか、どちらかでいいかなと思いますね。あとね、ほんとね、ラストシーンはね、せやさんちょっとやっぱ泣いちゃったんで、ほんとね、ポケモン映画に関してはね、友達と一緒に行くのははばかられるんですよね。毎回映画で泣かされてるんで。で、今年はね、夏に本家っていうんですか、日本版のポケモンやるじゃないですか。なので、ほんと1年間にポケモンの新作映画が2本も見れちゃうっていうね、今年は超お得な年だと思います。それにね、5月末ね、もうちょっとしたらゴジラのね、映画やりますからね。キングギドラね、なんとか買ってほしいんですけど、どうなんでしょうか。まあ、買ったらね、世界終わっちゃうんでダメなんでしょうけど。では、今回はね、まあ結局負けちゃったんですが、そういう風にね、とりあえずメタテンピカチュウを見てきたよ。ピカチュウめちゃくちゃ可愛くて、ポケモン映画、ほんとね、ポケモン映画、ほんとね、ポケモン映画なんですよ。外国が作った前作のゴジラとかあったじゃないですか。ハリウッドで作ったゴジラみたいな、ああいうね、日本をオマージュした作品ではなく、ほんとポケモン映画として見れるんで、ぜひとも、ポケモン好きな方、ピカチュウが好きな方、あとね、ミュウツーが好きな方とか、そういうね、出てくるポケモンに興味がある方は、ぜひとも見に行ってほしいなと思います。ね、ワンチャンレントラ出てこないかなって探したんですけど、レントラもいませんでしたね。では、千鳥千夜でございました。ご視聴ありがとうございました。では、次は、ビオランテに勝ちます。ではまた。